談チャンネルをご覧いただきましてありがとうございます。ありがとうございます。崎本仏光堂丹です。榎本です。はい、榎本さん、はい、今回もよろしくお願いします。ております。はい、はい、お骨の分骨とはどういうことなのか教えてください。はい、はい、お骨の分骨ですね。分骨ですね、はい、これはもう言葉通り分けるお骨と書きますので、ね、まあ、お骨を分けるっていうことで、ね、骨を分けるんですよね、はいはいはい、ですから、まあ、その亡くなりはった、ね、肩のお骨ですよね、はい、のをこう分けてという形の言い方を分骨と、はい、そうですよね。で、なんで分骨をするのか、はいはい、そうですね、まあ、あの何個かその理由というかあるんですけども、はいはい、まずはそのやっぱりご兄弟とかいらっしゃると、ね、やっぱそのお父さんもお母さんが亡くなった後にね、はい、やっぱその、まあ、兄弟いてはったら自分でそれぞれお墓建てたりすることも出てくるじゃないですか、はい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 、そうなってきたら自分とこのお墓にも、うん、言うたらお父さんもお母様のお骨をいただきたいと、基本であればあの長男さんが継ぎはったお墓に入るっていうのが流れとして流れですよね、はい、ただ、はい、やっぱ弟様も、うん、やっぱりちょっとお母さんがお父様のお骨をちょっと少しでも分けてもらって、はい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 、自分が建てたお墓に入れたいというようなケースもありますし、はいはい、あとはあの宗派的なものもあるんですが、ね、あの本山の方にお骨の一部を納める、で、はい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 、あとは自分のところのお墓に納めるという、うん、そういう教えというかそういうところをやってるご宗派とかもあったりするので、はい、まあ、そういう理由で分骨という形を取るところもあります。そういうのを分骨っていうんですよね、はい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 、であとはその今ちょっといろいろと聞かれるようになった手元供養、手元供養、はいはい、ですからその亡くなった方を常にこうそばでいておきたいと、うん、はい、の時にやっぱりお骨を少しでも分けていただいて、今なんかこう可愛らしい壺だったりこう、ね、ペンダントであったりありますよね、はいはい、そういうのにするときに、まあ、少しの量でもやっぱ骨を分けているのでね、はいはいはい、そういったのが分骨という言い方をとりますね。なるほどね、はい、で分骨、今その言うてた手元供養だったり、はい、分骨する際にその1回ね、はい、そのお墓に入れたお骨を、はい、また分骨っていう流れにもなったりするんですかね、はい、あのそれも流れとしてやっぱありえます、やっぱ急にそういったの気持ちがやっぱ変わってくることもあると思います。そうですよね、はい、ただそこなんですけども、はい、ちょっと補足しますと、分骨するにもちょっとタイミングによってやり方が若干ちょっと変わったり、そうですよね、はいはい、ですので普通その火葬されますと、うん、やっぱお骨になりますよね、はい、だその際にもう分骨の予定というかね、うん、したいというような旨があればもう伝えておけば、はいはいはい、もうあのその骨壺を用意しておけば分骨できます、うん、すぐにその時でもすぐに、はい、はいはいはい、ただその先ほどみたいにお墓の中に入っている状態でしたら、そうそうそう、はい、やっぱりお寺様を呼んで、やっぱりその法要ですよね、そうですよね、はい、お経もいただかないといけませんし、はい、でその抜いたお骨をどうするんやという話になってますよね。そうですよね、その手元供養とかでやったら少量ですから、はい、あれなんですが、例えば他のお墓に移すという形になると、こちらの移したお墓の方でもやっぱりその納骨証明書、やっぱね、お骨のことやから、はい、そうでしょうね、必要になってきますので、はい、ちょっとそこでやっぱりひと手間かかってしまいますので、はいはいはい、やっぱりもし最初からそういったものを将来的にも考えているようであれば、うん、やっぱり火葬された時にもうその旨を伝えて、 そうですね、その分の言ったら埋葬許可書、火葬許可書もやっぱり用意しておくというのがやりやすい流れかなと思います。あとその分骨するとあんまりよろしくないっていう声をちらほら聞くんですけど、はいはい、そうですよね、実際どうなのかな、なんかよくね、成仏できないとか、そうそう、なんか五体満足でこう成仏できないとか、はい、いろいろ言うんですが、自分の骨がいろんなところにあってみたいな、はいはい、まあ、それはもう全くの迷信で、うん、迷信でございまして、はい、やっぱりあのお釈迦様亡くなられた後、仏舎利と言いまして、はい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 、それが各お寺とか、いろんなところでお祭りされているぐらいです。転々としてますよね。はい、ですから、分骨したからといって、何か悪いことが起こるとか、亡くなった方に対して失礼とか、そういったことは一切ありませんので、あ、なるほどね、ですから、皆さんの気持ちでね、やっぱそうしてお祭りしたいということがであれば、うん、やっぱその気持ちを大事にしていただきたいなと、ね、気持ちが大事なんでね、はい、はい、思います。はい、はい、うん、ございます。はい、本日はどうもありがとうございました。いつもお仏壇チャンネルをご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録お願いします。